前通るだけやな。そうですよ。栄養通って。外いる。あ、そうばい。皮ついてんのこれ。皮めくったん？そのまんま？あ、来たおばちゃん。オレンジジュースちょっと入ってる。大丈夫。背景にもできたんやな。そうなんですできたんや。そう、だから行こうと思ったらいつでも行けるね。桜井さん趣味作りましょうよ。映画鑑賞ちゃうんかお前。趣味作りましょう。映画鑑賞は言うとる。もうちょっと